オサムシアモクゲンゴロウカ元ロ郎カを分類する族のうちの一族である。元ロウカの代表種である元ロウサイビスター、チャネンススモーチルスキー、1854を要する本族は、元ロウカの中でも大型で最も水中生活に適した一群である。体型は、卵型で全胸腹版突起の先端は鋭く尖り、オスの前足節は、 第一節第三節が、楕円型に広がり、吸盤状になっているほか、ふと短く遊泳に適した後ろ足を持つ。小型のゲンゴロウ、フチトリゲンゴロウが、南西諸島、東南アジアを中心に分布するように元来は、東南アジアなど亜熱帯から分布を拡大してきた、仲間で亜寒帯から分布を拡大してきた、ゲンゴロウもど貴族とは産卵時期など生態が異なる。 世界に100種余りの種が知られる本属は7ア族に分類され、日本には代表種、最大種のゲンゴロウを含め7種が分布するが、近年はいずれの種も減少傾向にある。特に、マルコ型のゲンゴロウ、フチトリゲンゴロウの2種は2011年4月1日より、絶滅の恐れのある野生動植物の種の保存に関する法律に、基づき国内気象野生動植物種指定を受け、 捕獲、採取、譲渡が原則禁止されている。本族を含む、ゲンゴロウ族サイビストリニーは、森、北山では、ゲンゴロウか、ゲンゴロウ赤ディティスイニーに分類されているが、アンデルス・エヌ・ニルソンの論文では、ディティスイニー赤から、サイビストリニー赤を分離し、ゲンゴロウ族サイビストリニーをサイビストリニー赤に分類する学説が提唱されている。中島、林らは、 ゲンゴロウ類の分類表にて、ゲンゴロウ属、ゲンゴロウモドキ属を、ゲンゴロウかゲンゴロウ赤、ゲンゴロウモドキ赤として紹介している。以下、日本産7種について解説する。黒ゲンゴロウシーブレビスは、日本、中国、朝鮮半島に分布する種である。体長20から25ミリメートルで、背面は光沢を伴う緑色から黒褐色である。頭部は、 かなり密に天国され、頭立て、上唇は、高褐色から赤褐色で、前頭両側に浅いくぼみがある。前胸は、小さな天国とシワをまばらに備え、前円部にやや密な天国王列を有する。上羽には三条の天国列を有し、羽端前方には小さな、非褐色紋があるが、個体によっては、不明瞭である。触角、口枝は、 高褐色から暗褐色、前足、中足は高褐色から赤褐色、メスの前節、大節規範、中節は暗色、後ろ足は暗褐色で、転節と軽節規範は赤褐色である。覆面は黒から暗赤褐色で、腹部第三から四節の両端に気格古門を備え、オスの交尾き中央辺は単純で、先端部は小さく突出する。 水生植物の豊富な、浅い溜め池、高気水田、水田脇の掘り紙などに生息するが、玄護牢とは異なり繁殖期以外の季節でも、旧高田、掘り紙など浅い水域で生息していることが多い。幼虫は5月から8月に見られ、新生虫は8月から9月に出現し生虫で、越冬する。黒玄護牢成虫の生態危機的状況にある種が、多い玄護牢族の中では、 最も多く見られる種類であるが、本種も2018年現在は、純絶滅器具に指定されており、都府県レベルでも多くの地域で、絶滅器具種、純絶滅器具種に指定されている。玄五郎が絶滅しても本種が残存しているような生息地も多いが、本種も、また玄五郎と同様の生息環境が不可欠である。ため、玄五郎が生息できない環境では、本種も安泰ではない。 飼育下における成虫寿命は2年から3年程度で、本種をタガメの飼育水槽でタンクメイトとして混入させるとタガメが食べ残した魚などの死骸をきれいに食べてくれる場合がある。また小型水槽で飼育していてもろ過装置を使用して複数個体を飼育していると、重だ軽い、太いなどの茎内部に散乱し、いつの間にか幼虫が泳いでいる場合がある。 なお、ゲンゴロウほど泳ぎはうまくなく、ゆっくりと泳ぐため、飼育時の水深は15から30センチメートル程度が推奨される。サナギ室の直径は約22ミリメートル、幼虫上陸から8日までの全幼期は5日から8日程度、8日からうかまでのサナギ期は7日から11日程度で、ある。飛び色玄五郎シ種クレイトスは黒ゴロウに禁止した種で、日本国内では、 南西諸島に分布する。海外では、台湾、中国、東南アジアネパール、インド、スリランカ、チベット、フィリピンに分布する。飛び色ゲンゴロウ、成虫の標本、飛び色ゲンゴロウ、成虫の標本、里面体長18から25ミリメートルで、黒ゲンゴロウと似ているが、体型は、黒ゲンゴロウよりやや細い卵型で、背面は、緑色か黒か四色で光沢がある。 頭部は細かく極めてまばらな天国があり、頭立ては黒く、上唇は高褐色から赤褐色で、前頭両側と副眼内縁部に浅いくぼみがある。前胸は前縁部と側縁部にやや密な天国の列があるが、黒玄五郎よりまばらで、上羽には黒玄五郎同様三条の天国の列があるが、個体差があるが前胸背側辺がオレンジ色がかっている。触覚。 口枝は高褐色から暗褐色、前足、中足は暗赤褐色、オスの前節、前天節、中天節、桃節はやや淡い色で、後ろ足は暗褐色である。腹面は黒から暗赤褐色で、腹部第三節及び第四節の両端部に気褐色の小さな門があり、五胸腹板外方には黒玄五郎よりかなり目立つシワがある。 オスの交尾器中央辺は、先端部が細長く伸び、黒ゲンゴロウとは大きく異なる。水生植物の多い地匠、放棄水田、ホリガミなどに生息する。ゲンゴロウ、黒ゲンゴロウの関係と同様に、本種はかつてフチトリゲンゴロウ、ヒメフフチトリゲンゴロウが生息していたが、環境が改変されたことでそれらの種が絶滅したような場所でも、比較的長く観察できる場合がある。 まだ多産地も多いが、生息地が南西諸島に限定されているためら監視はできず、沖縄県、レッドデータブックでは、純絶滅危惧種に指定されている。活発に活動する種で、冬季は、摂氏15度以上の水温を維持すれば飼育、繁殖とも容易な種である。中国河南地方、東南アジアでは普通種で、河南地方では、同じ普通種であるフチトリゲンゴロウなどとに、 食用として利用されているが、近年は減少傾向にある。2020年現在、丸コ型のゲンゴロウフチ縁取りン基本的な飼育方法は、いずれの種もゲンゴロウとほぼ同一であり、特に本州に生息する黒ゲンゴロウ小型の玄五マ丸コ型のゲンゴロウの3種はいずれもゲンゴロウとほぼ同一方法で飼育できるが、南西諸島以南にのみ分布する3種は、 冬の寒さに弱いためヒーターを使用するなどして、水温をより高めに保ちながら飼育する必要がある。また黒ゲンゴロウ、ヒメフチトリゲンゴロウなどゲンゴロウに比べて泳ぎが鈍い種は足場として水槽内に水草、流木を多めに入れたり、水深をゲンゴロウより浅くしたりすることが望ましい。環境省などの発表書籍論文、ありがとうございます。